これはダメだと。あるよね。大きいってなってます。はい。どうぞ。そうです、このことですね。はい。ちょっと後ろから。なんか多分ダンパーの人がいるんじゃないかな。ああ、そういうことですか。あんまりじゃないと思います。はい、だから多分した方がいい。はい。ロールして、左コーナーで、右にロールしてリバウンドするときにコトコト言うんで、多分持ち上がったときにそうやって音がするから、なんか緩んでるか、なんか、確認しておいた方がいい。左前は何ともなかったんですか？見てない。いや、まあ目視では見てますけど、あ例えばじゃあタイヤばらしてとかっていうのはあるんですか？そこまでは見てない。なんか怪しい。怪しい。思い切ってちょっといけない。いけないですね。なんだろう。なん